ちは、アロマの学校とサロンキラキラの夏子のまゆです。今日はスースーする冷感スプレーを作っていきたいと思います。シャツにシュッとしたりルームスプレーとしても使えるものになります。まず最初に材料の説明をします。水、エタノールです。で、精製水、お水です。精製水がない場合は飲み物、飲料水の軟水でも大丈夫です。そしてメンソールクリスタルです。スプレー容器と精油でビーカーの準備をお願いします。では早速作っていきたいと思います。まず最初にメンソールクリスタルを 0.5g 測ります。こちらが測ったものになります。これをスプレー容器の中に入れます。ここにアルコールを10ml 入れます。10ml の無水エタノールをクリスタルが入ったスプレー容器の中に入れます。で、蓋をして一度ここでメンソールクリスタルがきれいに溶けるまで振ります。ここに香りをつけていきたいと思います。今回はゼラニウムの香りにします。精油を5滴入れます。ただまた蓋をしてよく振ります。ここに今度は精製水を 40ml 入れます。出来上がりです。このメンソールクリスタルが肌に刺激が強いので直接肌にはスプレーをしないでください。洋服などに塗ってあげると留守します。こんな感じでしてください。あとはお水を使ってますので使用期限は2週間以内